みがみがあみがみがあみがみがみがこっちそろそろ休まなくて平気かい？全然平気だぜ。行こうぜ。へえ、今日もいい天気だな。そうだね。こんな日は昼寝をしよ昼寝進まないのか？う。旅の基本は急がないことさ。そうなのか。こっちやっぱりどこにもいないね。どこ行ったのかな。こっちいないね。あ、もしかしてカッキー。なんか光ってる。ほんとだ。こっちなのかな。聞いてみる。よーし、僕も待って。うわー、また来れたね。こっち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 。ここにもいないね。そうみたいね。なんだろう。行ってみよう。ちょっとよっと。うわー、すごい。回ってる。みゃ乗ってみよう。ー。うわーい。これいいね。楽しい。おー。うわー。獲物だ。よーし。捕まえましょう。トイレだ。あ、これか。失礼。やっとー。いただきます。パンパンラー。あれ、なんか忘れてない？なんだっけ？もうちょっと大きかったらみんなで乗れるのにな。うわー！